忘れ物取りに行ったみたいな感じ。え、じゃあスペシャルディナー頼んでいい？いいよ、うち、いいよ、いいよ、いっぱい食べて、ご機嫌な腸になっていいよ。スペシャルディナー、いいよ、スペシャルディナー食べてて。ウォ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 、明日の予定もわからない、いいだよ。ダメ、ミジコはダメ、ステイしがちなーだよ。エルの前毛ダメ。だってエル寝るじゃん。ケンジ君本当にダメ。ほらいいいいって言ってる。誰が？エルが。ケンジ君こんなにみんなが言うんだよ。俺が歌ったら5000人減った。あつら2曲で。それはもうやるしかないでしょ。何を？え？メジコン、うん、だって俺が歌ったらね、2曲歌ったら閲覧5000人。とりあえずメジコンは絶対にダメ。メジコンすんな、うち帰るわ、タクシーで。ありがとう、うん、また明日ね。帰るわ明日、帰るわ、うん、エル連れて。分かった、それしかないって。ガチで、うん、いいよ、ごめん、うん、ごめん。俺もこんないい部屋なんだからええやん。二部屋あるんだよ。あっちに行けばいいじゃん。俺こっちにいるから。感じ取る。子供っていうのは別におらんかろうが、繋がっとうけん感じ取る。今まで何回感じ取ってる。ほら。いるね。ダメ。ダメ。せっかくの楽しい時間をそうやって、別空間に行くのはダメ。違う。よくない。楽しい時こそほろ酔いになりたいだろ。一緒なんて、なんで気持ちが分かんない。中やん。なんで分かってくれないんだろうね。いや分からんよ。なんでこれ分かってくれないんだろうね。思わない？楽しい時にちょっとほろ酔いになりたい気持ち分かるじゃん。え、黙っとけばいいよ。配信上で言うけど。あ、そう。じゃあ黙っててくれ。みんなね、立派な人やけん、それダメって言う。ね。じゃあダメ。普通に良くないことだから。分かった。うん、L がいるし、L とさよならしてレアとかとさ、なんかそこら辺の女とすればいいやん。それは自由なの。どう思うもん、それは。でも、L がおるとき、うちがおるときにされるのは、うちはちょっと嫌だ。だっけ、お酒飲むやんって言われたら、じゃあ一生お酒飲もうって思うし、ホロユかなんかで。カルアミルクとか、カシスオレンジとか。他でするのはいいよ。ただ一日我慢してくれん。分かった。我慢する。寝るよ俺じゃ。部屋で閉じこもって鍵閉めて寝る。メジコンするよ。しないよ。メジコン貸して。寝る。メジコン貸して。普通に寝る。信用して。信用して。じゃあもう部屋にこもって寝るから。メジコンちょうだい。やだ。寝る。メジコンちょうだい。やだもう寝る。おやすみ。今日はもう寝る。もう疲れたし。明日ね。メジコンちょうだい。鍵閉めて寝るわ。もう部屋に入ってきたら知らないからね。俺、鶴になって。お前でしょ。思わない？じゃあ、エミリさん、ね、お酒でさ、気持ちよくなってるところにさ、ね、何てめえ飲んでんだよって引っ張ったからどう思う？やり返す。でしょ？一緒。今ポージ呼ぶわ。ポージと熱く語り合いたいわ。これポージ配信やってる？何でも酒って言われるとね、もううんざりなんよ。いないわ。ポージやってない？俺たちはお酒飲めないんだから、俺たちなりにさ。何かにしようや。エミリさん変わってないのに、昔からそう。人に厳しく自分に甘く。自分はさ、
歩み寄って。せんどけばいいだけの話やん、メジコの。してないじゃん。エミリさんとイタイチのさ、ね、何日間いたけど、してて、たまたま今日ぐらいいいんじゃないっていいホテル取るって約束したじゃん。入るときに約束したんだよ。いいホテルだから。じゃあ俺いいって。二部屋あるからええよって、ええってええってって約束したんだよ。3時間で帰ってくんだからよく。セロや、今すぐ。うん、セル。ありがとう。気色悪い。セロや。110の上や、これ。またね。すぐ戻ってくるね。やばくない？警察来た後に来ればいい。探し物は警察来る意味ないじゃん。悪いことやってるわけじゃない。エル、納豆巻き食べる。探し物エル。帰るけん、うち。帰るわ。帰ります。タクシー。エル、おにぎり食べよう。ネギ、おにぎり。あーん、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 あーん。子供がおるけん。うまっ。うん、あるよ、おいで。納豆ご飯食べる。あるよ。うん。エル。エル。ほら。エル。おいでおいで、おいで、ありがとう。エルね、おいしいと拍手するんですよ。エル、エル、ん？エル、おいしかった？おいしかった？おいしかった？エル、いただきます。ママ食べるよ。なんだよ。何見てるんだよ。これでせんかったら、まあ立派な男の仲間入りやね。うん。うん。でもしたらうち帰る、ほんとに。もう警察来たけん。また児相から連絡かかってくるもん。うん、無理や。警察と実装通知やけん。うん、その件で来たのに
その件されるってなったら、うちはもう情とかじゃなくて、すみません、兄さん、するからアクションで書いた方がいい。じゃあ送って。え？あの、いや、だって一回外出しますって言って車で送って。酒飲んでないけ。大丈夫。送って。送って。残念。俺も残念。約束破られた感じ。うん、ここに入るときいいよって言ったの。残念。エルフラ。そして。エルフラ。そしてアルチューの人もみんなそう。エミリさんと全く同じつもりだよ、みんな気持ちは。ね。ん？みんなね、エミリさんをね。お酒少しでも控えてくれると思って、お酒飲まないと思ってるのに、エミリーさんがアルチをやめないときは、みんなエミリーさんのその気持ちだよ、みんな。そうでしょ？俺は別にいいよ、やんなくて。はい、俺はやめました。じゃあ、ね、俺はやんないよ。今日はやんない。もうね、メジコン捨ててもいいよ。その代わり、エミリーさんもいつもそういう風に思わせてんだよ。だって俺やめれるもん、別に。ああ、じゃあ我慢しよう。はい、はい、もう我慢しよう。で、俺はやめれるじゃん。けど、エミリーさんは一回もお酒やめたことないよ。俺やめれるよ。今捨ててもいいよ。みんなの前で。新やっちょみたいに捨てれるよ。エミリーさんって人には言うんだよ。そうやってやめろ、やめろって。けど、エミリーさんは一切やめる努力もしないし、やめようと思わない。私も違法じゃないけ、違法じゃないけ、みんなだってお酒飲んでるけ、一緒なんだよ。うん、だって俺別にやんないって言われたら、ああ、どうせね、別にいいや、我慢しようと思え。へりくつじゃないだろ。だって本当にやめれるの。我慢できるもん。でも、エミリーさん朝から晩まで一回もやめてないよ。タバコもそう、お酒もそう。一緒だから言ってるの。ムカつくでしょ。違法じゃない同士なの。ムカつかない。ムカつかないんだ。で、またお酒朝から晩まで飲むんでしょ。じゃあ一緒じゃん。じゃあ一緒。聞いてるよ。聞き入れてるよ。じゃあやめてくれんの、明日から。一週間でもいいよ。我慢できんの。それ自分で決める。じゃあ俺も一緒じゃん。じゃあ俺も自分で決めていいじゃん。でも、一応お酒飲んだからって、今人に害を与えることはして、うん、俺も。俺もお酒を、お酒ね、俺も飲んでも誰にも害与えない。そうだよ。でも俺の場合はめっちゃ怒るの。俺別にエミリーさんが飲んでても俺はね、別にいいよと思うの。ね、今日は逆で、たまにはエミリーさんが俺がよれてるところフォローしてくれてもよくない？いつもエミリーさんが酔っ払ってもいいよいいよって俺はフォローしてるんだよ。いつも俺はシラフだよ。365日のうちのほとんどシラフ。エミリーさんといる時なんてほとんどよれたことない。今日はじゃないんだよ。エミリーさんの場合いつも俺我慢してるんだよ。エミリーさんは今日の朝っぱらから飲んでるよ。エイチ？エイチね。うん。ネバネバするね。あ、ティッシュかなんかある。ありがとう。あ、食べたいね。ちょっと待ってね。ありがとう。うん、最近になったまき。さあ。
酔ってんだろ、お酒飲んでんだからよ、今目の前にもあるしよ。どんだけ、ね、エミリさんのリスナーってアルコールにすごいあれなの、許容範囲はすごいの。リスナーさんとかじゃなくて、やめて先生だから、じゃあ何も言えないの。お互い様でしょ、たまにはいいでしょ。じゃあ、ミジコンはいいんだ。いや、アルチューはいいんだって、そっち、こっちのセリフだから。真剣10代喋り場だから。うちはね、なんて言うんだろう、これ言うとわーってなるかもしれんけど、うん、お酒とうまいこと付き合おうと思って、うん、酔っ払おうと思って飲んでたの。そうじゃなくて、うん、食べてうまいこと付き合おうかなって思い始めてる最近。これがわかる人にわかるかもしれない。お酒だってたくさんの、ね、いきなり立つのは難しいから。お酒だってたくさんの人が亡くなってますよ、統計で見たらね。俺のなんてもしかしたらね、今初めて言ってるけど、お酒とうまく付き合おうかなと思って。俺だってそう、泥酔するんじゃなくて、俺だってそう、3、4時間だけど切れるんだから、うまく付き合おう。俺人の話を最後まで聞こうよ。人の話を時に間を挟んでくんの。どうぞ。うん、うまいこと付き合っていこうかなって思ってる。やめるとは言わん。それがうちの意見かな。だってやめれんもん。やめようとも思わんし。どうぞ。一緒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 。でもメジコンした時やばいよ、自分知ってるよ。うちもしたことあるけどね、もうしようと思わんの。いやいや、今日私もしようかなって言ってたじゃん。2人は無理やてっつって。おいしい。しょうがない、自分で落ちたの。でもびっくりした。自分で落ちたんじゃないやろ。自分で落ちた。何で何でもかんでも人のセンスってよ。そしたらこの間のエミリさんのやつと一緒じゃん。ね、ベッドから落ちても別にそんな責めないじゃん。エミリさんって人を責めるけどさ、自分がやるとさ。だって自分から落ちたんだもんじゃねえだろ。ごめんでいいやん。なんでごめんなんだよ。拾ったじゃん、速攻で。ここ泣いてもないし。ほんとヘリクスと言い訳だけうまいよね。お前だよ。人のことすごい責めるんだよ、エミリさんって。うん。うん、お前のことだけは責める。だってお前が気に食わんもん。解散。エミさん、タクシーで帰ってください。いいです。だってそうじゃん。もう、気に食わないんだったらそう。俺別にエミリさんのこといつも責めないんだよ。けどエミリさんって俺のことめちゃめちゃ責めるんだよ。うん。お互い様なのにね。俺はいつもお互い様って認めてんだけど。うん。もうだからいいよ、帰っていいよ、自分で言ったんだから。エミさんとエル送り届けてから俺一人で遊ぶからね。エミリさんのリスナーもそうね、俺ばっかり責めるけど全然エミリさんのことは責めない。関係あるよ。俺ばっかり責められてもうね、疲れちゃう、いつも。
ね、この間のね、逃げ出したって言った新幹線の中でもそう、ずっとピリピリしてて、ね、もういいよ、昔のこと褒めてくれる関西の子、ダサいって人間として。じゃあもう解散、食べるの、はい、ね、俺もホテル代払うから、エミリさんもタクシー代払って帰ってください。それで、ね、いいです。決めるエルのことはどう思う今？うん、普通だよ、ね、愛を持って接してるよ。例えば、うん、ね、今自分の感情的になって、今言ったよね、うちの話最後まで聞いて。聞いてるよ、ね、自分の感情的になって、はい、今すぐエミリさん帰れって言ったよね、うん、でもエルの状況的に見てどう思う？こういう真夜中にエルを帰らせるっていう件に関してはどう思う？いや、エミリさん帰れてたの、じゃあ帰ればって話。いや、自分が感情的になって、うん、そういいよ、エミリさんが感情的になって帰るって言い出したの。でもエルが遅いから今日は俺が折れて、うん、明日の朝帰ろうとか、そういう考えにはならないの。じゃあ俺が寄れるの我慢してくれる？寄れればいい、もうどうだっていいよ、うん、お前のことなんか、うん、寄れる、うん、分かった、じゃあ置いて、俺送るわ今から。俺がなんかそういう気持ちでいてもなんか楽しく寄れれない。準備しよう、解散。自分がさ、お酒で楽しく飲んでさ、ね、何でも好き放題、俺は文句言わないよ。けど俺がやることなすこと全部文句やれたら気分悪いよ。もう全部許しちゃえばいいやん。許してみ。お前がだよ。ん？お前が全部許せなんだよ。俺全部許してんだよ。お前が文句言ってんだよ。え、全部許してみ、今の状況とかさ。何言ってるか分かんないから、もういい、解散。許してみたら楽になるのにね。これ、どっちおかしいこと言ってるかわかる？これ、どっちがおかしいこと言ってるの？お前が見ろよ、全部お前が見てよ。あんた見てるじゃん。見てるよ。うん、ルイージの根が本当無理って、お前、俺がお前無理だわ。うん、絶対お前だけはブロックする。もう許せばいいやんね。もうごめんねって、もう仲良くしようでいいじゃんね。ここまで来たら。そしたらもうよっぽどの男よね。いい、お前に都合のいい男になりたくない、うん、ね、それはうさまだけでいいだろ。誰もお前についてくる男なんていないじゃん。全部お前の都合のいい男なんて、ね、もうよかい、もうみんな仲良くしようって、もうここまでやっちゃったけど、もうでも僕らいつもそうだし、でも、ね、今日は素晴らしいとこに来たし、もう仲良くしようって。許してるじゃんお前お酒飲んで。じゃあ お前も3時間ぐらい許せよ。いいよね、うん、許せよ。大体男が折れるよもね。皆さん、そうですよね。素敵な旦那さんお持ちですよね、皆さん。そうじゃない？心広いの男じゃん。だいたい女がブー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 、キャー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 ってさ、男がさ、こう、包み込むみたいな、それ理想的じゃない？ねえ。うん、いいよって、お、年上だしさ、うん、いいよって。言ってくれたらもうそれで丸く収まる。全部折れとるんだよ。あとお前うるせえわ、さっきからこいつブロックだけさせて、こいつだけ。ダメだ。あのさ、ね、みんなさ、ね、みんなで平等にコメント欄でコメントしてるのに、ずっと前から言ってんだけど、MI ってやつだけ、一人だけインスタから DM 送ってんだよ。みんなと同じコメントよ。ルイージュの気持ちもよくわかるけど、ね、よくないよね、みたいな。全くここのコメント欄と同じことをインスタで DM してるの、ずっと、しつこく。うざいだろ？ MI ってやつ。自分だけ目立とうとしてんだよ。インスタからずっと DM。ここのコメントと全く同じこと、リアルコメントで。ね、うざいからブロしたけど。ね、MI ってやつなんで、これ昔から自分だけ目立とうとするの。MI ってやつ、うん。ずるいじゃん。なんで自分だけスペシャルだと思ってんの？
そいつのコメントだけね、もう、こう、ずっと見れるんだよ、そいつのコメントだけ。絶対拾うことなく、拾わないことなく。ケンジ君、ごめんね。うん、じゃあ許して。うん。うん、いい。いや、もう一回配信切るよ。うん、配信切って。うん。ドライヤーしたりしたりする、ね。いいよ、勝手にやってきていいよ。コメントなんか遊んでるから。髪乾かしてきな。俺も飲み物飲ませてもらったよ。食いつけない。喉がおかしくなっちゃうからそれやらせたくない。ほら、喉ガラガラになっちゃう。ガラ声になっちゃう。早く行ってらっしゃい。ん？歯磨いてよ。なんか頭乾かしてらっしゃい。反省会するから。うん。ごめんね。ただ目でこうやめる。わかった、わかった、わかった。あっち行って。ん？あっち行って。髪の乾かしてきて。愛してるか。ベタベタの納豆とか行って。愛してるか。いい、大丈夫。うん、大丈夫。誰よりも。うん。俺はもう世界で2番目ぐらいに嫌い。でも尊敬はしてる、うん、面白い人なんだろうなってけど嫌い。どこが大勝利なの？どこがエミタロの大勝利なの？全然よくわかんない。そんでるな。お菓子食べる。なんでご飯ネギ、あ、いいよ、ごめんね、取れる、取れる。お菓子今から。俺、お風呂の中で3回ぐらい歯磨いたの。うるせえお寿司。じゃああ言えばこう言うじゃなくて、あのこの世にその人が一番正しいってことはないの。ね、俺らのことをピーピー言ってるけど、じゃあね、お前らのね家行ってみて。ね、揚げ足取ろうと思ったら、腐るほど揚げ足取れるの。わかる？俺らのことみんなは笑ってると思うけど、ね、お前らの家行ってみたら、大爆笑だよ、多分。見せて見せてみたいな。ね、立派なこと語ってるかもしんないけど、ね、偉いこと、偉いふりしてるかもしんないけど、なんだろう、正論、はいはいはい、正論語ってるけど、ね、はいはいはい、どうされる。そう、だから、ね、俺はみんなのこと別に注意しないのよ。俺は、俺の基本はね、自分に甘く人にも甘くなる。俺別に誰のことも注意しない、許そうと思うの。ね、おかしな人がいるけど、ああね、別にそういう生活なんだね、いいよ別にって。
誰にでも許すんだけど、ね、自分は正しいと思ってピーチクパーチク言ってくるやつの上げ足を取るのは好きなの。ね、人が遅刻してきたら、ああ、いいよいいよ、しょうがないねって遅刻許すけど、俺が遅刻するときも許してよって。なんで俺が遅刻したときにお前って厳しいのって。それの典型があいつなの。わかる。一番俺を許して俺を甘やかしてほしい人が、俺に一番厳しいの。運転が下手くそだけで、後部座席から運転してる時の席蹴られたことある。お前の運転酔うんだよつって後ろから運転してる人たちに蹴られるんだよ。後部座席から運転席の背中を。あるあ、そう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 、上手くなったね、みたいな。一番甘やかしてほしいのに、一番甘やかしてくれないの。初めて会った女の子の方がよっぽど甘やかしてくれるの。そういった意味で、うちのお母さんとエミリーさんが一二を争うくらい俺に口うるさいから、一二を争うくらい嫌い。一番注意してくれる人なのかもしれないけど、お母さんとエミリーさんがもう本当に一番嫌い。髪を乾かして。喉乾いた。ちょっとジュースが足んない。あと3本ぐらい買ってくれよかった。ここ自販機あんのかな。お前かしてもらってねえだろ。お母さんはちょっと叱るときある。ちょっとイラつく。確かに優しいイコール冷たいなのわかる。寝てきて。二人で寝て。もう寝て。もうお母さんの中寝て。配信も切るもん。エミリーさん、最後、挨拶して終わりにしよう。エミリーさん、エブリさん、エブリバディ。お願いします。配信切ろうもん。じゃあ終わります。ありがとうございます。大丈夫？なんか、最後。友達くんとバトルしなくて大丈夫？ちょうど良さそうな人いないね。大丈夫。いいの？カズマッスルって誰？皆さん。じゃあ話しよって。いやだ。なんだ。だから俺もう早くボロボロ飲みたいもんね。ボロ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 。たまにはね、皆さん。見たことないでしょ、俺が泥酔してるところ。エミリーさん、たまにはね、見た方がいいよ、自分がこうなってんだなんて、こんな看病してんだなんて。エミリーさん、エミリー、たまには、俺、エミリーさんと優しく看病するからね、エミリーさんが酔っ払ってても、ボケン、じゃあもう酔っ払って転んでも、エミリーさん、大丈夫、エミリーさん、エル抱えて。分かった、エミリーさん。別に放置されてもいいんだけど、後味が悪いのがだね。
エミリーからエネミーになる時があるんだよ。エミリーからエネミーになるんだよ、時々。よれてない、よれてない。まあ、飲んでないし、よれてない。後味悪い。いや、好きじゃないよ、全然。ただ、必要じゃない。一人で生きていける。刀のつむっとくじゃない。こうなんない。カマチュじゃないよ、全然。気分悪いじゃん、なんかあんな。だって、エミリーさんがどんだけ泥酔してて、ね、路上で転がってても、俺らってさ、すごい優しくさ、誰もしもが、エミリーさんね、やっちょさんだろうが、ネットの王子だろうが、ね、ひっくり返って、こんなババーンって、こんなババーンって道路のど真ん中でババーンって転んでても、ほら、エミリーさん、エミリーさんっつって、エミ太郎、エミ太郎って言ってさ、みんなで担いで優しくするのに、自分がね、泥酔してるときはそんななのに、周りが泥酔してると、パン！だらしなか！しっかりしんとね！シャキッとしんとね！つって、わかる？いや、飲んでない飲んでない、全然。夜でない。思わない？みんな、エミリーさんに優しくするのに、自分がね、なんかあんまり酔っ払ってなくて、人が酔っ払ってると、すっげえ綺麗の。マジやだ。酔ってないよ。本当に飲んでない。だらしなか。シャキッとせんとね。つってめっちゃ綺麗。だから、もう鬱になるよ、これ。結婚したら鬱になる。息抜きできるところ、自分のなんかね、こう解放できるところがなくて、鬱になっちゃうよ。わかる？だから癒しを求めて旅に出たくなるの。優しくしてくれる人を求め。だからね、俺と遊んだことある人はわかるかと思うんだけど、甘やかしてね、優しくしてね、甘やかしてね、絶対いいんだから。ね、俺、だらしなくなっちゃうけど、甘やかしてね、絶対怒らないで、優しくしてね、って。みんなに。飲んでない。飲んだらもう、ほんと配信切ってシャッていく。うん、一瞬の優しさが欲しい。エミ太郎は関係ねえだろ。うちの夫の口癖、ほんとにそうなんだよ。男って優しくされたい、甘やかしてほしい。そういう人がいい。いや、準備してない。なんか暇だから、お楽しみ抽選券をいじってる。お楽しみ抽選券。だからもう お前ら捨てられるんだよ。シングルマザーのみんなは。旦那に逃げられた奴らはみんなそれを許してくんないから捨てられるんだよ。男は甘やかしてほしいんで甘えたいんだよ。お前らどうせみんなあれだろ、エミタロリスなんてみんなそういうのばっかだろ。捨てられたもんだらけだろお前ら。だから捨てられるんだよ。あ、言っちゃった。これは後で怖いぞ。危ねえ危ねえ。お前ら捨てられたやつはみんなそうなんだよ。厳しいから捨てられんだよ。俺は甘えさせるけどね、言っとくけど。俺は甘やかすけどね、大体の。ああ、ね、お寿司食べたいのいいよ、タバコ買ってくるよ、あ、お酒買ってくるよ、いいよ。たまにだけ言うさ、エミさんとね、そういう風にはならないけど、ね、息抜きでいい部屋に泊まったんだから、二部屋あるんだから、一番高い部屋泊まったんだから、そこだけ許してよって。二部屋あるんだから、ね、ちょっとだけええやんって。
だから捨ててやったんじゃないんだよ、捨てられてんだよお前は。うん、旦那がそう仕向けてんだよ。捨てた側だと思ったら大間違いだよ。エミリさんだって俺だそうだよ、捨てられた、捨てた、捨てられた側で俺だって。けどね、結局一人で、あうるせえのいなくなったって言われてんだよな、男から。あーうるせえの、うるせえのいなかった、よかったっつって、うん、そうそうそう。だからね、こういう2部屋もあって、テレビもあって、ちょっとね、俺だけで楽しめる映画でも見ながら寄れようかなって言ってて、仲間いらない。なんかさ、結局さね、あ、カメリアさんありがとう、カメリアさんありがとう。思わない？配信仲間作ってるやつってさね、なんか上っ面の薄い配信仲間作ってるやつってさ、結局さ、うん、なんかその付き合い話でさね、お互い閲覧内同士でくっついてさ、ぐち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 やってさ、お互いに足引っ張ってるの分かんない。配信って仕事仲間でも多分そうだと思うよ。自分で一人で突っ走った方がね、結果残せるし、好きなこと動けるね、俊敏性があって動ける、やりたいことやれる、集中できる、ね、いるじゃん、地元の仲間でぐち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 やってさ、週末は飲んで歩いてさ、足引っ張り合ってさ、ずっと地元から出れないでさ、何も変わらない、20年経っても何も成長しない、クソつまんない仲間いらなくね。そこから離れたからこそ、ね、できる。いらねえんだよ、そういう足を引っ張る友達って。ね、それなら、ね、ああ、常夏さんってすごい人だな、あ、プリコーさんってすごい人だな、こう、どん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 、あ、この投げしさんすごい人だな、いつも伝えてるこの人すごいなって、どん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 自分が好きな人の方に転がってた方がよっぽど自分のためになるから。いらねえんだよ、そういう仲間とか友達とか言いながら足を引っ張り合う底辺のグループ、うん、捨てた方がいい。すごい人たちはメジやってないって言うでしょ。もっとすごいことやってますから。お金ある人ってもっとすごいことやってますから。犯罪もそうね、ギャンブルもそうね、ね、なんかその4個はどうか分かんないですけど、ふわっちの一番上のグループらはもっと悪いことやって遊んでますよ。金ある人はいろんなことやって遊べますから。俺から寄ってったんじゃないかな、お願いされてトップの人と。俺は自分からトップの人にコラボは絶対行かないって決めてて、ね、無課金さんもそうね、常夏さんもそう、プリコーさんも昨日そうね、自分で頑張ってね、あ、炎上系なんて誰も寄ってこないんだって言って、じゃあ俺も誰とも寄らないと思って、ポージーとしか絡んでないのに勝手に寄ってくる。で、エミリさんと一緒ね、犯罪にならないそういうものを見つけて、犯罪になるものはね、子供の時にやめてね、若い頃のうちにやめて、犯罪にならない範囲で遊んでるのにピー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 言われるな。嫌われてないじゃん、嫌われてないじゃん。常夏さんもプリコーさんもそうで、しかも1位と3位、トップの人にさ頼られたじゃん。嫌われてんのって。うん、エミリーさん戻ってこないんだもん。これどうすんの、これどういう風に切った方が、苦いよ、すごい苦い、美味しくないよ。毎回ゲボ吐きそうなぐらい飲んでる、超苦い、もう体が受け付けない、うーって震える、飲もうとすると体がもう拒否反応出てる、うわまずい苦い、うわってなってんだけど、でもそれガーって流し込む。すごい体が、いや水はもう
味が分からないように本当、うん、ガッて飲み込む。水だらけにして毎回吐きそうになりながらの、もう体が拒否反応できる、うん、でもお酒もそうじゃない、テキーラもそうじゃない、やべえやべえこれ怖え、これ飲むの怖え、もう飲めへんって飲むじゃん。やっぱりその向こう側あるんだろうね、向こう側が。ごめんね、長くダラダラ話しちゃって。でも少しでも俺の気持ちが分かってくれたら嬉しい。なんかこう何でもこうね、いろんな人にこう、ね、いいよいいよって甘やかしてる分、俺も甘やかしてほしくなっちゃう時がある。そのね、あれが波がでかいのかもしれないけど、みんな、ね、誰にも甘やかしていいよいいよってこう笑顔振り向いてる代わりに、コメント欄だってそうじゃん。もう他の枠だったらね、ブロックとかミュートとかすごいバンバン言ってるかもしれないけど、俺ほとんどミュートブロックしないからね、うん、みんなを受け入れてる分、俺もなんかこういけないことなの分かってるけど、うん、なんかこう自分に甘くなっちゃう、すんごく、うん、だからエミリさんの枠で言うことはないんですけど、いやエミリさんにも何回も言ってるよ、心の底から。本当にね、エミリさんに一番甘やかしてほしいんだよって。別にエミリさんね、そういうつもりになるつもりは一切ないけど、 3,4 時間だけほったらかしといてくれるだけでいいから、ね、部屋にだけ入ってくる来ないだけでいいから甘やかしてよ、言ってんだけどさ。いやもう枠変えない、もう寝る。いや分かり合えないんで、あの人は本当、エミリーさんなんて話し合わないでも朝からバンバンで買ってこいよって、あ、わかりました買ってきますって言って買ってくるの。エルの近くでって言ったら、エルの近くでタバコ吸わない、お酒飲まないってできないでしょ。一緒やん、朝から晩までやってるのと、一週間のうちたまに会った時にね、一週間一緒にいるうちの一日ぐらいさ、そういろんな欠点があるんだよお互いに。だけど俺のは許してもらえない、一切してない。もう寝てください、もうお前が寝ればいいじゃん、さよなら、俺が落としてやるお前のこと、バイバーイ、うん、いや分かってもらえない、セットじゃなくてもいいよ別に、俺はあれだし、あの部屋に閉じこもってそういうのをずっとかけてる、そういうのじっと見ながら。だからエミさんが急に入ってきたら何もしてないよ、見ないで、見やめてってなるかもしれない。エミさんがいきなり部屋にガチャって入ってきたら何もしてません、寝てました。勝手に入ってこないって言ったでしょってなる。入ってこないって約束でしょ、なんで入ってくんだよバカーンってリモコンぶん投げる。そうなるでしょ、部屋入るときはノックしてって言ったでしょって。マジでブチ切れるね。俺明日一人で帰っちゃうかもしれないけどね、うん、わかんない。みんなね、さ、この間も何人もさ、こうね、その一緒に遊んだこの話を聞いたけど、もうどう考えてもその、あの命の危険に行かないから。どう頑張っても。お母さん。うん。いや、ね、モラルの問題って言ってるけど。どうなんだろうね、モラル違反なんていろいろさいっぱいあるじゃん。じゃあね、リスナーさんにさ何千万もさギフト投げてもらってさ、
ね、ギフト1億投げてもらうってモラルの問題としてあり得る。俺そっちの方がモラルともおかしいと思うんだけど。うん、初見さん、初見さん、ギフト、今入ってきた初見さん、ギフト、ギフトお願いします。初見さんもギフト、全力でお願いします。全部投げてください。お願いします。全部、全部投げて、全部投げて。今入ってきた初見さん、お願いします。今、ギフト投げてください。あ、今入ってきた初見さん、ギフト、1万3、1万3000人いますけど、ギフト全部お願いします。今、ここでお願いします。1万3000、お願いします。ギフト全部投げてください。俺、そっちの方がモラルとしてやばいんだけど。すいません、ギフトたくさんください。ギフトください。ね。初見さんも、今入ってきた初見さんもギフトください。ギフトください。俺そっちの方がモラルいかれてるね。人ね、人にすげえ金こじってさ、1億も投げてもらってるのにさ、いやん、1日さ10万稼いだらええやん、もっと金欲しいの。俺はなんかね、そのモラルがそっちの方がモラル違反だと思う。モラルって人の価値観だから。うんね、別に悪いことやってる人も別に俺は悪いと思わないしね。なんか、あ、そっちのね、そっちが趣味なんですね。まあ、気をつけてくださいね、みたいな。女の子はね、付けられないように気をつけなね、とか。男の人はね、もうやりすぎないように気をつけてね、とか。別に俺、そっちの人のこと何とも思わないし。人のものを盗む、ね。なんかそういう、人の迷惑をかける人はちょっとやべえなと思うけど。うん。エミリさんなんて70歳から付けられてたんだよ。70歳のおじいちゃん。まあ、俺もそうなりそうだな。このまま年いくと。70歳のおじさんが20歳前半の女の子をつけちゃいそうで怖いな。もうだってさ、俺今40でしょ、今これ17歳のなんだっけ、あの沖縄に住んでる、さっきからコメントしてくれる子、名前すら覚えてないんだけど、ね、17歳の高校生だっけ、わかんないけど、つけちゃおうとしてんだからさ、もうほぼエミ太郎と一緒だよな。うん、どうも。30、38、39。いや、眠たくない、なんか今変に、うん、いや、投げ合いのサイトだからってね、1日に1億稼ごうとかぶっ壊れてるよ。なんかモラルの心配だよ。うん、絶対釣りだよって、ここにいんじゃん。なんかたまにコメントしてんじゃん、なんかアイコンの女の子、黒髪。うん、なんかエミさんのことはこう恋愛感情じゃなくて、こうなんだろう、配信者として好きだね。あ、すごいなって。なんかエミリさんくらいぶっ壊れてる人っていっぱいいると思うんだよ。遊びたい人はね、ツイッターから DM でもね、TikTok からでも DM でもしてください。うん、その、ね、リリンちゃんとかもぶっ壊れてるし、そう、なんかぶっ壊れてる人っていっぱいいるじゃん。なんか、なんとかランちゃん、ミズニャンの彼女だったりさ。うん、なんで上目にあるの？多分テレビがあれだと思う。うざいんだと思う。俺の視界に入って気が散ってんだと思う。テレビ消したい。消すものがない。リモコンはない。そう。で、そう。けど、なんだろう、エミリさんってストーリーがあるんだろうね、最初から最後まで。だからエミリさんって、そのなんだろう、プリコーさんとかね、なんかあの常夏さんとかもストーリーって言うんだけど、あー違うわ、ネットの王子かな、一番最初にネットの文字に突したところからで、最初から閲覧3000人ぐらいのところからエミリさんのね、配信スタート始まって、そっからね、ね、やっちょさん入って、俺んち来て、結婚して子供が生まれて、ね、離婚して、ずっとこう、閲覧があるところでずっとそういうストーリーが見えてるから、
なんかみんなそのストーリーを見てきてるからなんか人気があるのか、なんか分析できなくない？リレンちゃんとかもそうだし、なんか他の人もそうだし、なんか面白い人とかぶっ壊れてる人っていっぱいいると思うんだけど、それでも頭一つ抜けてるって、うん、いや俺ストーカー魅力があんのかね。可愛い子もね、海地さんより可愛い子なんて星の数ほどいるからね、可愛いから。海地も可愛い子は見えないけど。リレンちゃんやってんじゃない？うん。オーラある？人引きつける。まあ、ここの枠で言ったらそういう風なコメントが多いかもね。髪型、結構変えてんだけどね、髪型。今だってこれどんどん伸びていってるし、髪の毛カラーもしてるし、純粋じゃないだろ。どこを持って純粋と思ってんの。カリスマ説明できない。いや、俺はもう怯えてますよ、人、毎日のように。明日エヴァになったらどうしよう。明日警察に捕まったらどうしよう。明日人気がなかったらどうだろう。ね、閲覧が4000人、3000人でもワコンって言われて。なんか、やっちょさんの恐怖が伝わってくんだよ。ね、やっちょさんもさ、ついこの間までさ、ね、捕まる前まで、捕まってからもさ、閲覧1万人とか一人でやっててさ、ね、ちょっと一瞬気を抜いたらさ、ね、なんか閲覧が下がった下がったって言われてさ、やっちょさんにブロックされてるらしい俺。一言言わなくなったら、人のこと言わなくなったら、人のこと言わなくなったら、多分俺ってつまんないから、ここは多分言い続けないといけない。そうそうね、どんなに人気でもね、そう人と比べられるのも怖いし、エミリさんもどこも好きだった。まあ最初は誰でも可愛く見えるでしょ。だけど一緒に続けるともう何とも思えないようになっちゃうし、トコナツさんとプリコーさんとつながったからここからだとは思うんだけど、どうなるのかだよね。トコナツさんはさ、俺みたいにこう外で遊んでくれるわけがないしさ、ね、プリコーさん